今回は、ドラボクに登場する秘密道具で、住民もドン引きするほどのぶっ壊れ道具をご紹介します。第3位は地中釣り竿です。地中釣り竿は、水のない場所でも釣りができる、優れものです。しかし海や川に出向き、低確率のレア魚をのんびり待つのも濃厚ゲームの醍醐味。それを家の前の畑で釣りをして、レア魚をポンポン釣っているのび太。周りから見ればイカレポンチでしかありません。この道楽釣りを味わってしまうと、わざわざ遠くに眠りて釣りをするのはただの修行ですね。ちなみに原作では、空き地で釣りをして、巨大なサメに襲われましたね。ジャイアントスネオの、またバカがバカなこと言ってる、が印象的ですわ。これだけのイカレ道具を使ってる嫁が一言。釣る速さは一緒かよ、ち。はい。第2位は、スペアポケットです。収納箱や冷蔵庫などに保管している素材を、どこにいても出し入れができる横着物必達の道具です。そもそもスペアポケットとは、四次元ポケットの予備で、完全にリンクしているのです。なのでドラえもんの秘密道具も取り放題の、ぶっ飛び道具確定です。こんな怠け道具を使っていいのは、寝たきりの高齢者か病人だけだと思ってましたが、小学生ののび太に使わせるドラえもんは、ママにバレたら半殺し確定です。ちなみに横着の化身と呼ばれるうちの嫁は、スペアポケットが一番のお気に入りです。第1位はドラえもん最強道具の一つ、どこでもドアです。ドラボクは、いくつものエリアで構成されており、エリアを歩いて移動するのは、時間がかかりとても大変です。中盤で登場する、どこでもドアを使えば、行きたいエリアへ自由に行き来できる優れものです。しかし序盤で入手できる移動手段、馬、や、人間機関車セット、など、入手直後は移動が楽になったと大喜びだったはずが、どこでもドアを手に入れた途端、手のひらを返したように、どこでもドアしか使わなくなり、馬なんて毎日の餌やりですらおろそかになる始末、心当たりはありませんか。今頃、日本馬事協会からクレームが殺到していることでしょう。しかものび太のお手伝いする人しか使わせないという傲慢っぷり。もう、悪意しか感じられません。しかしそんなぶっ壊れ道具も嫁が使うと。店先とかに直で行けないなら、どこでもじゃないだろ、クソが。と、吐き捨てる始末。というわけで、今回はドラボクに登場する、ぶっ壊れ道具を紹介しました。いかがでしたでしょうか。皆さんも便利な道具にはお気をつけください。最後までご視聴いただき、ありがとうございます。